それではオークスに向けてフローラステークスに出走するディーパンスの松下調教師です。よろしくお願いします。この微妙に距離離れてるでしょうこれ。どうやら、はい、ディーパンスはちょっと、はい、噛むとそうですね、はい、うん、ことでね、はい、ちょっとビビって距離を分けての、はい、お話になるんですが、ちょっと惜しいレースが続いてますね。そうですね、はい、どこがこう何、まあ、範囲といいますか、まだ足りない部分としては、そう、まあ、前走はやっぱちょっと休み明けの分もあったのかなと思います。はい、まあ、距離に関しては今回 2000m に伸びますけれども、はい、問題ないですか？距離は、はい、心配してないです。じゃあここでなんとか権利を取って、そうですね、はい、まあ、松下厩舎にはお菓子を4着になったからくれないという馬もいますけれど、はい、先生の、まあ、まあ、比較するのは難しいかと思いますけれど、はい、まあ、先にね、ディーパンサーの方がどっちかといえば名前を売ってましたから、そうですね、はい、まあ、からくれないが追いついたのか、はい、ディーパンサーがまだこれからもう一つ上のレベルに行って、はい、もう一回からくれないを抜くのかっていう可能性は秘めてる馬です。そうですよね、はい、噛みつくっていうのはもう昔から噛み癖あるんですか？いや、ちょっと最近、はい、ああ、何でしょう、こうやっぱりディーパンサー自身がちょっとこう、ちょっと負けてる、惜敗が続いてることへの鬱憤が溜まってるんでしょうか？ですかね。ね、そんなね、なんですかね、そんなそこまで悪いことをするわけじゃないんですけど、うん、まあまあ、ちょっとじゃれてるのもあるんですけど、はい。まあね、はい、馬のじゃれ方と人間のじゃれ方ちゃいますから、はいね、はい、馬じゃれてるつもりでも人間十分怪我しますよね。今回は東京の 2000m ということで、はい、左回りなんですが、はい、これはもうどっちかといえば願ったり叶ったりよね。はい、そうですね、中京で、はい、うん、2つ勝ってますし、左回り自体は問題ないと思います。うん、まあ、もちろん権利取りということが、まあ、一番の目標になるかと思うんですが、まあ、なるだけやっぱり勝っていくに越したことはないでしょうから。そうですね、はい、理想とする競馬というのはどういう流れになるんでしょう？そうですね、やっぱり好位で流れに乗って、はい、直線抜け出したいです。ディーパンサーの一番いいところは操縦性の高さですかね、はい、折り合いしっかりつきますし、はい、で、姉妹も、はい、足使ってくれますので、ここが、はい、いいところだと思います。じゃあ、まあ、距離も心配がない、折り合い、操縦性が高いとなると、ますますこの時期の牝馬としては本番に行きたいですね。そうですね、はい、うん、じゃあそれでは最後に意気込みを聞かせてください。はい、春2戦目になりますんで、しっかりここで結果を出したいと思います。応援よろしくお願いします。力強い言葉が聞けました。どうもありがとうございました。